が人を思うとかっていうことってある意味ファンタジックなことだと思うんですよね。まあ、そこの部分をしっかりと描けていけたらなというか、お芝居できたらいいなと思っています。それにつきますね。一生さんとお仕事がしたいともかれこれずっとマネージャーさんに言い続けてやれるんだっていう、すごく幸せに思いました。僕今それ初めて聞いたちょっと嘘でしょ。でもなんかこういうとこで言うと嘘くさくなっちゃうのが嫌なんで、はい、本当ですよねマネージャーさん。ありがとうございます。ずっと